ゲンスケ TV、始まるよー。もうダメだ。おしまいだ。ちょっと待ったあれヘルメットこう取るヘルメットこう取るじゃないですか。この時はいいんだ。消えたね。あ、消えた。ふざけるなー。消えた消えた。消えるか。消えんじゃない。だってもうこの音に合わせてなったけどな。これなんかあった。これな。倒木ゾーン。ファイト一発で上げておー、さすが山育ちの男は。うわー、倒木また。ここか。うわー、これ引っかかるな、これ。うわー。
林道へあるなまだ。